それではご覧いただこう。本日は星の里公園にやってきました。ここですけども、なんか夜になるとざわざわ人がいる気配をするっていう噂のある公園です。暗くて言えないですけども、なんか堤防もしっかりしたっていうところらしいですね。なんかすごいシャドウのような感じですけども、なんか人の気配しますね。ちょっとどこに行けばいいのか分かんないので適当に歩いてみたいと思います。どうも土が盛られているあたりでは子供の霊も出るっていう噂があるようですね。こちらはグラウンドですかね。グラウンドの方に出てきてしまいましたね。やっぱ堤防かと思ったんですけども、違いますね。夜に行くと、周りからこうざわざわ聞こえてくるっていう噂があるみたいですね。今ちょうど夜なので何かそういったことが起きるんですかね。土が持ってあるところで子供の霊って話ですけど、これですかね。暗くて、薄気味の悪いところではありますね。これは何ですかね。なんか謎の板があります。ここから上に行けるみたいですね。特に何もないみたいですね。
わかんないですけど。じゃあ、ストーブ見たいと思います。心霊スポットって言われてるからには何かあるんだと思います。土が持ってあるところってもしかしたら上なのかもしれないですね。